はい、で電池を入れていくんですけど、これが CR2 っていう電池で、これを2つ入れていきます。入れるところがあるんですけど、この、まあ、お金を使って、僕は何でもいいんですけど、くるくるやってここを開けていきます。はい、入れて蓋を閉めると、今日はこの間買ったこのコンタックスの G2 にレンズをつけてちょっと写真を撮っていきたいと思います。でフィルムを入れていきます。これですね。ギュンと。でもあとはもう閉じるだけ。これでセット完了です。で今からちょっと打ちっぱなしに行って写真を撮っていきたいと思います。Thank you.
コンタックス G2 というカメラを使って撮影しました。レンズは 50mm をつけています。実はこのコンタックス G2 買うのはこれで3回目で、前に買った2台はシャッター膜が全く閉じなくて、このシャッター膜っていうのは中にあるんですけど、この膜がです全く動かなくて、でもし皆さん買う時があったら、このシャッター膜が動くか動かないかをしっかりチェックして買った方がいいと思います。次の動画もすぐアップする予定ですので、そちらもぜひチェックお願いいたします。ありがとうございました。